今日のステージでちゃんと決めようと思ったので <laughs> ューサーさんいえただ少し考えていただけであはいありがとうございますえっと私アイドル目指してもいいのかなって。 オーディションを受ける人たちみんな本当にアイドルになりたいって感じで小学校からダンススクールに通ってたとかモデル活動をずっとしていたとか私とはやってきたことが全然違うなって甘い世界じゃないんだなって。 私ずっと何かを表現したり作ったりしたいと思ってましただからいろんなことをやってきたんですけどどれも中途半端でアイドルにすごくなりたかったアイドルがすごく好きだったわけではないのにそんな自分がここに立っていいのかなって。 <laughs> すみませんこんなことでもプロデューサーさんと出会って初めての景色にもたくさん出会えてアイドルやりたいなって本当に思ってますだから今日のステージ頑張ります中途半端で終わらないように。 ステージとっっても楽しかったです本当にありがとうございましたプロデューサーさんは頑張ってくれたのに私の力が足りずすみませんでした甘く考えているつもりじゃなかったんですけどやっぱり甘かったのかなってこの先私のスケジュールないってお聞きしてなので 少し休憩して、考えてみようと思います。自分の気持ち、私の方から押しかけておいて、勝手を言って,おいてすみません。